選手がいればいいだけではありません。パートナーの方がいて、サポーターの方がいて、地域の方々がいて、より多くの支えの方々がいる。そうして初めて私たちはプロサッカー選手として仕事をすることができています。2022シーズン、決して素晴らしいというシーズンではありませんでした。それでもこうして走り続けられたこと、戦い続けられたこと、すべてはこのチームに力を与えてくださった皆様、思いをかけてくださった皆様のおかげです。無常の世界で人は移り変わります。同じ顔ぶれで同じもう一度シーズンを戦うことはありません。それでもザ・スポクサツ群馬がザ・スポクサツ群馬であり続けるのは、このチームに関わる全ての皆様の思いや力がクラブの信念を作り、その信念がクラブの足となり、私たちを走らせ続けます。残り1試合、たとえ残留が決まったとしても、このエンブレムを背負うものとして示すべき姿があると思っています。この先どんなことがチームにあろうとも、皆様がいれば大丈夫だと思っています。その魂を持って残り1試合戦います。ホームで最後勝利で飾れたこと、非常に嬉しく思います。これからも